エイサー。僕は今までずっと嫌なことから逃げてきたんだ。立派な夢をずっと語ってたんだ。努力も何一つせずに自分のトリガーに変わった時、見えるはずのない未来を怖かった。周りの思いに気づけずに今も夢を抱いて歩いてる。君に近づくため、今も輝いてる。君にすごいねって言われるために、ほら大丈夫、また閉じ